やめろ。誰？俺を忘れたのか。やっぱりソニアな。どうして？俺は今までソニア。人間なんて。ソニア、待ってくれ。ソニア。言ってしまったわ。レオン様。レオン様。レアード、何の罪もない人。しかしレオン様。構わん。エルヴィンと言ったな。そうか。帝国が。よくわからないが、私も信用して、強さだけでなく